どこまで？2時間 ?4 時間下ってるもんね。
そう完全防備やない。いやもう完全防備ですよもう。こういうのはしっかり持ってきたのにハードシェル忘れるっていうよし。ちょっとさすがに休憩しなさすぎたね。そうですねマジで。ずーっとぶっ通しでしたね今日、でもなんかさ、はい、休憩したかったけどさ、なんか休憩してしまうとさ、寒いですね。寒くなるやん。はい、だから今日は休憩しなくて正解だと思います。なんか寒いところにいる時間が長くなると思ってさ。そうですね。いや間違いないです。よいしょ。でもちょっともう半分氷がけやけどですね。あ、つかない。直接大丈夫で。そうですね。じゃあ。マジだ。うまくいかない。もう手がカチカチ。弱っ。やっぱ奈緒さんもできないですか。なんでだろう。寒いからか。風？寒いから。おかしいな。これでやったら。あ、うん。いや難しくないですか。おお。新しいやり方。もうマジで。はい。あそこのもう稜線顔が取れてるかと思ったからね。奈緒さんマジで顔やばかったぞ。で中村君に話しかけようとしてもさ、はい、もう口が動かんでさ。マジっすか。でたまに「大丈夫っすか?」っつって「うん」っつってマジで死ぬかと思った。いやーあれはやばかったですよ。バラクラバ必須やね。いやバラクラバしてても寒かったですもん。もう寒すぎて途中頭痛かったぞ。全然湧き上がらんこいつ。いやでも俺のもっすよ。ジェットボールですらまだだから。ねやっぱ寒いですからね。なんか待ってる間こっちか食う。
いいんすか？いいよ。塩バターどら焼き。こっちか。いいですか？うんいいよあります。まだあかんやろだって。そうですね。なんかやっぱ脇が悪いですね。脇悪すぎやろ。めっちゃ悪いですね。さすが冬。硬いんすか？だって言うてもバームクーヘンですよ。なんだろう、バームクーヘンって柔らかいですよ。塩バターどら焼き初めてですか？いただきます。あ、柔らかい。柔らかい。硬いんやけど。マジですか？バームクーヘン固まるんですか？初めて聞いた。全然わかんない。こっちまだ沸いてない。はい、まだに。じゃあこっちは沸かないか。うまいっすね、これ。ああ、うまい。うまいっす。どこやったっけ？イオンに売ってたよ。あ、これですか？